2月の5日日曜日恒例となりました僕の著書 YouTube だからできるテレワーク営業術、こちらから1ページをご紹介いたします。今日は44ページ目ですね。この柳生家の家訓というねこんな話をちょっと書かせていただいたんですね。この三流の経営者っていうのはお客様との縁を軽視する、常に新規客を追求する。二流の経営者はお客様との縁の大切さ、縁の大切さを理解しながらも常に新規客を追求する。一流の経営者は既存客を最も大切にする経営を行うというね、ちょっと僕らに置き換えたこれは解釈なんですけれども、やはり既存客の方ですね。つまり売りっぱなしやりっぱなしにしない経営ということです。柳生家の核に基づく経営、あなたもぜひしていただきたいと思います。